慌ただしく過ぎていく時の波にふと足元を救われそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生でも、本の中の彼女に出会うと心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。8月は土曜日曜も休みなく働いた。派遣の中村さんの頑張りもあって少し落ち着いてきたので、久しぶりに休みをもらおうと申請する。それを見計らったかのように電話が鳴った。月原さん、今度よかったら女子二人旅しませんか？営業部のしおりちゃんだった。身長170センチ、モデル並みの容姿を持ち、サバサバした性格のしおりちゃんは、なぜか私をまるで姉のように慕ってくれる。いいけど、しおりちゃん、どこか行きたいところあるの？長崎どうですか？昔修学旅行で行ったことがあるだけで、いつか行ってみたいと思ってたんです。こうして長崎への一泊二日の旅が決まった。早朝の羽田空港。今回の旅はすべてしおりちゃんのコーディネート。真っ赤でおしゃれなキャリーバッグを引いたしおりちゃんが現れると、周りの人たちが彼女を見た。ファッションモデルが雑誌の撮影でどこかに行く、そんなオーラをまとっている。月原さん、おはようございます。サングラスを取って彼女は微笑んだ。おはよう。しおりちゃん、かっこいいね。本当ですか？嬉しいな。月原さんに褒めてもらうと。空港のロビーは何度来ても胸が躍る。これから出かける人たちのさまざまな思いが立ち上り、交差し合い、揺れ動く。搭乗案内がそこを目指す人の存在をリアルに示す。月原さん、荷物それだけですか？うん、これだけ。しおりちゃんがじーっと私を見て言った。じゃあ行きましょうか。長崎空港からレンタカーを借りた。長崎空港は1975年、世界初海の上の空港として開港した。
大村湾を眺めながら長い橋を渡り、市内を目指す。すみません、月原さんに運転してもらって。好きだから運転。空が青いね。ほんといい天気。暑くなりそうですね、今日も。しおりちゃんと二人きりというのは初めてのような気がする。いつも房子さんだったり他の同僚が一緒にいた。しおりちゃんは大きな丸いサングラスをしているので表情が見えない。バッグから CD を取り出し車にセットした。懐かしいドライブミュージック。ちょっとしおりちゃん、私に気を使ってかけてくれたの？まあ、そんなところです。これ聞いてました？聞いてたなんてもんじゃない。これ聞いて踊ってた。嘘？あんた、月原さんがクラブで？違う、ディスコ。1時間足らずで市内に入った。市電が走り、信号が複雑になる。坂が多い。車を駐車場に止めて辺りを散策する。グラバー園の港が見えるベンチでいきなりしおりちゃんが言った。月原さん、私、会社、辞めます。長崎港には大きな客船が停泊していた。これからどこの港を目指すのだろう。辞めるって、本当に？ええ、本当です。社内では上司以外誰も知りません。月原さんには自分の口から伝えたくて。辞めてどうするの？もうちょっとで30なのに、今更恥ずかしいんですけど、留学しようかと思って。留学？映画の勉強をしたくて。女優になるの？まさか、違いますよ。制作っていうのかな。自分なりにこれだっていう映画を生涯にたった一本でいいから作ってみたいなって思って。それと、そこでしおりちゃんは目を伏せた。最近なんだか辛くて、ここにいるのが。しおりちゃんが言うここが日本なのか、会社がある神保町なのか、会社なのかよくわからなかった。異国情緒あふれる長崎の街を歩いた。しおりちゃんは誰彼構わず写真をお願いして、私と2人の写真を撮った。私は写真を撮られるのが苦手だったけれど、彼女の話を聞いてしまった後では、私はいいよと言えない空気があった。宿は稲佐山の中腹にある素敵なホテルだった。広い室内、大きな窓からは夜景がきれいに見えた。電気を消して私たちはワインを飲みながら
無数のきらめきに目を奪われた。前から泊まってみたかったホテルだったんだよね、ここ。ありがとうね、しおりちゃん。いえ、お礼を言うのは私の方です。こんな風に月原さんと一緒に旅行ができるなんて。大げさだな。いつだってできるじゃない。分かってないんですよ。月原さんは何にも。え？そこが月原さんのいいところなんですけど。何それ。しおりちゃんが私のそばにやってくる。二人でソファーに座る。月原さん、しおりちゃんが私を見ずに言う。私、忘れません。今夜のこと。好きって気持ちはすごいですね。風景が違って見える。私たちはその後何も話さずにただ夜景を見ていた。ふと横を見るとしおりちゃんが声を出さずに泣いていた。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作北坂雅人、演出広島聡、朗読は私木村多江でお送りいたしました。